よいしょ。かわあ、少ないわ。120ないわ。115ぐらい。かわいい。これ靴下の子やな。靴下の子やな。めっちゃ靴下履いてる。ああ、かわいいかわいい。かわいいな。はいはい。すぐ返さないと。母が見てる。ね。もうね、こいつやったよ、こいつ。これ黒い方だ。靴下の黒い方やったよ。あ、これ飲んどんな。こっち行こう。白いの。白い子いくよ。はい。やっぱ130やな。大きいわ。めっちゃかわいい。はいはい。見てるまだ。早く返さないと。あれまだ混ざってもうた。ね、こいつやってさっきな測ったね。これが測ったから。めっちゃあれちょっと待って。これ測ったよ。ちょっと待ってよ。この子もらおうか。よいしょ。背中白いやつ。あ、へその上引っかかっちゃった。どうなってんの？あ、じゃなくて。ちょっと。あ、そうか。三角の子は遠いとこ。どれか分かるよ。これぐらいな。これ測ったな。よいしょ。あれ、こいつも結構靴下増えで。あれ、ほんまや。はい。こ130。白い子と同じぐらいや。あれ？どれ測ったっけ？よし。はい。かわいい。はい。はい。はい。ありがとう。んで、これ測ったよ。この子までやな。ああ、飲んでるな。飲んでるわ。背中の白。こいつ飲んでるで今。ここ三角の子。あ、背中三角な。そうそうそう。え、でかい。150過ぎてる。こんなめっちゃでかいな。うん。一番大きい今のところ。うい。ブギーやな。よいしょ。んでや。誰やと。これかな。この子やな多分。すごい。かわいいほら。こいついつもなんかさっきも逆さむじゃなかった。逆さむもこの色やわ。あとこの子やわ多分。なんか飲んでないじゃん。130。あれでもどの子が軽かったんやろ。一番最初の靴下。この子が一番でっかい。今のとこ。でこれ130。この子じゃん。これそうこいつ。この子。この子。この子ね。はい。よいしょ。な130弱かな。かわいい。後ろ詰めといて。親父だな。ちゃうちゃう、ひのきさん。あ、ひのきだのか。はい、いい返す。はい。時間返す。枕にしないよ、お母さん。あ、かわいい。